これは無理だ。いや普通の人より遅いけんそりゃ。今回のチャレンジは鼻の中にネギが入って玉ねぎやキャベツが入ったんで失敗ということで、まだ再チャレンジの方を、また再チャレンジしたいと思いお願いします。はい、お疲れ様でした。